んないけど。待って待って待って、ごめんね。こんばんは、今スタートしました。ゆるだなふさんこんばんは。ゆくやまこさんなんだよね。ゆうさこんばんは。ちたくさんひーたんひーたん。うん、髪切った。しなさこんばんは。ばなさこんばんは。気づいたよ、怪しい。なんで初めましてがなくなってる。初めましてなくなってた。あ、トヨタン北海道どう。白熊さんこんばんは。再販来たからお話か。嬉しい、ありがとう。てるいさんありがとう。なんかでも流しにさ見慣れちゃってさ、なんかね、違和感だよね。久しぶりに前髪作った人みたいな。そう、冷め切った。どうしたか、まあ切りすぎ、うん、そう、いや分かんない。ちゃんと言ったよ、でも前髪切ってきますって。であのね、前髪この子の前髪にしたいですって言って、その子の画像も送ったし、ちゃんとマネージャーさんに。ゆきちゃん、え、ゆきちゃん一番だった。確かに、そういえば、え、ね、思った。でもね、違うゆきちゃんかと思って。ゆきちゃんか、やっぱり似合ってるか。ありがとう、まえぴー。だいちゃん、ひーたん、メール、え、そう、そう、あ、ちょっと今日のね、メール、そのカフェのメールは男性版、まあでも全然、まあ、確かに女性向けだけど、女の子向けなんだけど、全然男性が言っても全然いいと思うし、あの最後に送ったお花のやつは、3枚目のお花のやつは多分一人の方も多かったから、結構そう、いけるはず、いけるはずっていうか、男性でも気軽にいけるはず。イルナーナフさん、ヒーター、私も会いたい。イルナーナフさん幼くなってるね。はじめまして。前髪、いや分かんないけどね、分かんないけど、ある程度流した方がいいねっていう。流せないですよ、これ巻いたらちょっとさ眉毛見えちゃうっていうね。うっちーさんこんばんは。飛行機遅延ばかりで、え、そうなの、なんで。安田隆さんこんばんは。ユナイテッドさんこんばんは。福沢純一さんこんばんは。ありがとう来てくれて。横山くさん、はじめまして、はじめましてじゃないけど、ヒーター報告、生写真、3枚も出たの、ありがとう。売らないでね。バリッツさんこんばんは、こんばんは。バリーさん来てくれてありがとう。前髪、え、ミス、そう、やっぱさ前髪なんかさ、別に今まで私前髪あったけど、何がこう幼く見えるんだろうね。なんか、え、何がこう幼く見えるんだろう。てかなんか思った、今日さリーチといたんだけど、すっぴんだったのね、リーチが。でもなんかショールームしてるうちに化粧してたのちゃんと、えらと思ってさ。元気まりみせ、今ごちね、いいな、何食べてるの、カニ、イクラ、それともラーメン。ショウナンデさんこんばんは。あ、七千鈴さんこんばんは。今日は森瀬さんが26度ってどんぐらいなの。どんぐらいなの。マイピ、私が見たヒートの首一番、確かに一番短いかも。やばい、本当に切りすぎな気がする。本当にガチで切りすぎな気がする。ごめんなさい。やっぱ似合ってる、本当に。トマキさんこんばんは。今日岡山空港で違うも、あ、見た、美味しそうだった。雷さんヒーター、心斎橋が、確かに心斎橋が、そうだね。だって新幹線 JR 大阪に寄ることないもんね、新大阪だもんね、新幹線で来る方は。
確かに。でもあのお花はすごい可愛いから、ぜひ皆さんは、全然男の男性の方もいたはず。そう、ゲッチが書いてヒーターの M、 なんかちゃんと書いてくれてて突っ込もうと思って、あのね、え、誰これ誰やねんって突っ込もうとしたんだけど、ちゃんと書いてくれてて、なんか何も言えなくて。そう、秋風さん元気もりもりもりせ、かき氷好きなの、キボウシも入るの、なんだろう、ヒータンの飲み出しサマーゲースびっくり、ラッキーだなと。占いだね怪しまれる、なんだろう、南光さん、私は坊主、坊主にしたの、いいじゃん、さっぱりで涼しそう。ヒータンの前髪長さ、私は好き、本当に、確かに幼いね、確かに。まあでも中身は変わって、中身も声も変わってないので、可愛いですね、ありがとう。ヒータンとか、こにゃにゃちは、こにゃにゃちは、わー、まありがとう、ゆりちゃん嬉しい。前髪を作りました。劇場版追加しろってことかな気持ちが十分嬉しいですよ。ライブさん、赤くなった感じ、赤くなった、そうだよ、あと何日で21歳迎えるのに若返っちゃったよ若返っちゃったよ。加藤さん、なんでやねん、高い声が、確かにね。きちんと3期生のアルバム、え、嬉しい、うちさんありがとう、大事にしてね、貴重な研究生のうちの生写真です。ウニとイクラ、うーわー、いい、待って、ウニ食べてんじゃん。私はいっぱい稼いでウータンとたらふくウニを食べる。ケンちゃんさん、あずみんさんの配信、ありがとうございます。 ST48 3期研究生の森末姫乃です、よろしくお願いします。ルパンゼさん、こんばんは、先ぶりですね。大ちゃんさん、かわいいです、ありがとう。前髪、確かにね、確かにそうだよ、なんか巻いたら終わりなんだよ、私これ、巻いたら眉毛見えちゃうの私の地元の一番仲いい子の卒アル、眉毛のなんか卒アル、中学校の頃の卒アル、眉毛の上なんですよ、前髪が。私じゃない、私の友達ね、もう本当に今何回見てもツボで、平塚さんこんばんは、なんであの状況撮ったのと思って。ナイスさん、こんばんは、平塚さん、花金だそうだ、お疲れ。今日さ、映画何、映画なんだ今日は。そう、っていうかね、誕生日当日お母さんに会えるんだけど、てかお母さんと会うんだけど、そう、あのね、もずくくんにももしかしたら会える説、あ、似顔絵の人だ、確かに。こんちょうさん、こんばんは、久しぶりに、ありがとう、確かにこんちょうさん久しぶり。マッチさん、ヒータン、薄眉も、いや、ただこれ書いてないだけですね薄眉もかわいい。いや、なんかね、思うな、私さっきの配信見てて、なんでみんなちゃんと化粧してんのと思って、まあそりゃそうだよねって。ショールームも確かに仕事の一環だから、いや本当に偉いなと思って。だから私もちょっとアイライン引いてるんですよ、ちょっとね、ちょっとアイライン引いて、口紅塗って、コンシーラーでクマ隠して、でも眉毛は描かないっていうね今日も呼んだよ、コウタン、ありがとう、来てくれて。トモ先輩こんばんは、栃木の佐々木ヒータン、さやまちさん、かわいいかわいいかわいい、ありがとう、かわいい連発。いえ、自分の家から、あ、そういうことね、ゆうさん、あ、そういうことねごめん、インテックスの場所知らなくて、私やめた。確かに、いや、それで乗り切れる、元気もりもりせ。トモさん、ヒータン、今食べてるの、後で見るね。マラスさん、ヒータン、雪帽子も入るのきついの、あ、そういうことか。いや、行けるはず、絶対大阪駅の。前髪切ったのかわいい。何、みんな前髪あり派なの、あり派というかさ、あのさ、あのアーシャの前髪あんま好きじゃない感じ。いや、確かにそうなの、私もこっちの前髪が正解なの、正解なのっていうか、いや、本当は
いらないの。本当はパッツンがいいの、私のベストコンディションっていうのは。けど妻はダメだから、私は今口山さんが買いにがいいに何もつくみられないねえ本当にね、ちゃんと書いてくれてて、じゃあ気持ちだけ、全然気持ちだけでちょうど。でこういうところがダメなのかな、もっとがっつけって感じ、私だけを会いに来てよとか言っちゃった方がいい感じ、まあ、そっちの方が嬉しいよね。会いなんかね、あのね、確かに私がファンの目線だったら推しに、なんだろう、お話し券とか買った方がいいとか言われたら、買っていいって聞いたら、気持ちだけで嬉しいですって言ったらちょっとショックかも。確かにショックというか、ただ逆にその推しメンからお話し会買った方がいいって言われて、買ってほしいとか言われたら買っちゃうんだよねそういう感じ、みんなも。私はそういう感じなの、買ってほしいって言われたら買っちゃうの、推しにね。でもじゃあ逆に推しが全然気持ちだけで十分ですって言ったら、うん、じゃあいいやってなっちゃうから、いや、じゃあいいやはならないね。なんでそんな謙虚なの、買っちゃうってなるけどやさん、ヒータン今日かありがとう、じゃがバッタ、わいいな、ヒータン今日は 特に可愛いよ、ありがとう。多分みんな変わったからね、変わったから。そう、そういえば昨日の夜本当にあずみんさんカラオケ見に来てくれてた。本当にやば、何を聞いてくれてた、恥ずかしい。さっきまで私あずみさんの配信見てたんだよね。そう、先悪いんだわ。お前ゆかみ、お前ゆかみ、皆さんこんばんは、きかさんこんばんは。ひょっとしてママに、本当にママに何をねだろうかなって感じなんだけど、思ったの、私あんまり欲しいものがなくて、あのさ、フラッシュの撮影に、フラッシュの何だっけ、質問じゃないや、なんかもう、質問か、質問に今欲しいものはみたいな感じのやつがあったと思うんだけど、本当になくて、欲しいものが本当に本当になくて、そう、権力が欲しい、欲しいって言うなら。でも無理じゃんそれって、だからあの何、本当に頑張って絞り出したのがドレッサーなのね、あのフラッシュに書いてたやつで、お誕生日ママにないんだろうかなと思って、で本当に欲しいものがないんだけど、そう、もなんかママが、お母さんがなんかモズくん連れて行こうかみたいな連絡が来て、あ、なんかモズくんに会えるだけ、モズくんに会わせてくれるだけでなんか全然誕生日プレゼントかもとか思いながら、いやもうねえ、いいなあ、いくら丼食べたい。変な、何かしらプレゼント、トネさん来たらやばい目に遭いますか。いや別に私ね、あのね、リエチかな、誰かがヒーターに誕生日プレゼント何あげようって言われたんですよ、言ってきたんですけど、いらないって言ったんですよ。なぜならもらったら返さなきゃいけないから。これ、私の考えがおかしいのかな、思うの。そう、返さなきゃいけないじゃん、もらったら。そうこの考えやばいのかな。そう、全然おめでとうっていう LINE だけで嬉しいし、メイドランチの、そう、広島だよ、なんだっけ、丸み食堂みたいなところです、丸みさん食堂。ニック姉さんこんばんは、ほぼナチュラル、ほぼナチュラル、何もしてない、口紅と若干アイライン引いただけと涙袋か。カッキーさんはじめまして、ありがとう来てくれて。スティーフ・ホイテッドさん、研究生の森瀬姫奈です。平次さん、勤労はゴーダの愛の歌、あ、なんか見たかも、見たかもっていうか、見たことあるかも。映画といえば勤労同士のライブだねえ、ジブリ祭り、なんかさ、たまにさ、ほんとたまにジブリなんか一本の大きな、もう周りに何もなくて本当に大きな木の下でハンモックの上でジ
ジブリを聞きながら 寝たいの。何も考えないで、誰にも邪魔されないで。まあモズくんはいてもいいかな。モズくんと二人でハンモックに乗ってジブリを聞きながらいたいの。密かな夢。飛行機の間姫のイベントも遠征。あ、え、トヨタ飛行機苦手なの？梅田むずい。確かにね、梅田。いや、むずいか、確かにむずいか。アイドルの、確かにアイドルの前髪か。アイドルになりました。どちらもいいです。思い出のバンクもかわいい。ってことは、旧アーシャが正解に近い。そう、旧アーシャが正解に近いし、あの、でもね、違うの。パッツンでもここを持っちゃダメなの。あの旧アーシャは持ってたでしょ、前髪が。盛り、なんか、くるってなってたでしょ。あれはダメなの。あれはダメ。で、なんだっけ。もうパッツン、この、これが、ここに増えたらいいの。会いに来いでいいんだよ。森さんが花火の感じ。僕は石油王じゃないから、いや、全然。いや、あ、ゆうきさんこんばんは。A ヒーターなんなん今日バリ変わる。嘘？そんなに？変わったからかな？見慣れ、変わったから？パイナッツはコメント飛ばすからなとか。いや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 。牛島の太郎さんこんばんは。マイピーヒーターだって。カジコメさん、ユニバルメッセ、ポムさん、カンマヒクこんばんは。リーチ書いたメッセージはこちらでございます。なんだどれだ。ジュモハチさん、ヒーター、白崎さんこんばんは。いけね、最近アズモの配信いた。アズミンさん今日リチャ、あーね、リチャから連絡来た昨日の深夜に。マメタノさん、姫のは何民ですか。何民、何民ですか。姫のは何民、姫のは何民ですか。みんな、みんなが一番分かってると思います。何民、姫のって。キャマ君は権力。そう、あ、権力、まあ権力、なんか何が欲しい、うん、欲しいものは皆さんの笑顔です。皆さんの笑顔です。そう、私引き笑いなの。なんかいろんな動画見てて思うんだけど、私って引き笑わないんだよね。ヒッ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 って笑ってる。アップルウォッチもいらないの。いや本当は昔はめっちゃ欲しかった。だってなんだろう、その何、なんかうるさいんだけど、クーラーうるさくない？なんかなんだっけ、あれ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 、バイト中ってスマホいじれないじゃん、あの大阪にいた頃ね。バイト中ってスマホいじれないけど、アップルウォッチは時計のあれに入るからしてよかったのね。でアップルウォッチで連絡先見れるじゃん。私結構そう豆だから、いや豆ではないね、豆ではないけど見たいの連絡先が、連絡を。だからアップルウォッチめっちゃ欲しかったんだけど、今必要なくて、別に話してる子全然いないし。金じる権力。間違いない。欲しいものファンじゃん。まあ、間違いないね。確かに。ストレスないからね。確かに。まるともちゃんのかまはにゃ、伊豆さん、はにゃ、はにゃ、はにゃ、あるあるさんかまいただきます。確かにね。返さなきゃいけない最高。もらったら、じゃない？もらったら返さなきゃいけないじゃん。だし、なんか、ごめんね、本当に。これは違うの。これはもう姫なの。いや、言わんとこ。姫なの株が下がっちゃう。姫なのね、ダメなの。人からプレゼントもらったら。本当にダメなの。あ、潔癖とかそういうのじゃないよ。潔癖とかじゃない。また別の理由なんだけど、それは察せる人は察してほしい。姫なのダメなんだよ、本当に。姫なのいくらだ、見るな、後で。クールの考え方。クールな考え方。違う違う違う、本当に。いや確かに、でも嬉しい。普通にプレゼントもらって嬉しくないことはない。ただなんか私の考えね、なんだっけ、倍のものを返さなきゃっていう思考になっちゃうのね、もらったら。じゃあ例えば100均の、何がある、100均の、なんだろう、100均の、
何がある、100均の、いや100均のって言ったらおかしいね。なんかね、そう、倍で返もらったんだからお返しは倍で返してあげなきゃっていう思考になっちゃって、しかもこの同い年の世代ね、同い年の私のと同い年の世代って何が欲しいのか分かんなくて、だって自分でバイトしてるから買えるものは買えるんですよ自分で確かにもらっても嬉しいけどね、だけどなんかね、本当に誕生日プレゼント私センスなくて何をあげればいいのか分かんなくて、そうで、あのなんだっけな、高校生の頃とかすごいよくねリップをもらったんですよ高校生の間は。そうで、なんかリップをもらったんだけど、私なんかねリップって私あんまり使い切ったことなくてえ、失礼した、なんでやねん。確かにあって、確かに、まあ、たくさんもらって全然苦じゃないの、もう使い切らなくて全部。そう、あ、ママに姫奈の好きなプリオ、いや好きじゃない、免許持ってないから。丸道食堂なら、あ、そうなの、今日はね、なんかネバトロなんちゃら定食を食べました。65、ありがとう。いくらもいいな。呼んだ。え、待って、唐揚げ食べてないの、今度食べるね。マイプも行ったことあるんだ、散歩聞いたり。え、違う、私が好きなのは、いやダメか、ここで歌ったら著作権になっちゃうから、なんだっけ、あの上じゃない、あの歌、ズミさん、ヒッター、トトロの上に寝るとか、いやいいね、憧れ。そうそうそう、なの、わかる、めっちゃゆきちゃんの言いたいことわかる。あのね、センスがないから、確かにその子に誕生日プレゼントあげたら、え、嬉しい、ありがとうって言っちゃうけど、私の、え、本当に嬉しいのかなとか思っちゃうの。それもそうなしかもね。ソーリーさん、元気もありまして、誕生日までイブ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 、姫奈みたいな乃木坂梅沢くん、え、見えない全然見えないと思います。ミクナーさん、ヒーター、こんばんは、ありがとう、今日も来てくれて、皆さんなんでやねん。あ、カリさん、ヒーター、今日もありがとう、カリさん、怪我に送ろうかね、え、うらやま、あれ食べ物禁止だっけ。カフェ巡り、やカフェ巡りやったことない、初見です。カフェ巡り、カフェ巡りね、私結構してたんだよね、自称、ほらインスタグラマーだとかね、自称ね、自称。白杉さん、ヒーター、奈良スキミン、懐かしい、確かに懐かしいずーっとあるんだよ手紙が、ここに、この前リエッチが読んでた。権力感、ヒューナン、なんちゃって、そう、なんちゃって。ハイジさん、優等生アイドルコメント引き笑い、明石家さま、え、わかんない、なんかね、ヒッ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 ての、笑ってんの、ヒメナ、ヒメミン。ランチは、そば、違うよ、あれはご飯、雑穀米なの、下が雑穀米で、さんまさんにマネージャーの権力にはその義務が伴う、確かにね。アップルウォッチ、いや欲しいんだけど今は必要ないの、今ほんえし欲しいもの。でもじゃあドレッサーを買ってもらったとして、そのドレッサー、憧れのドレッサーってがあって、私は憧れのっていうか化粧をずらーって並べたいのね。でもそんな並べるほど今化粧持ってないし、結構捨てちゃったし、なんかそうなんだよね、豆の方型いや豆じゃないかも、ごめん、嘘かも。でも私絶対返信早い気がする。トマキさん、こんばんは、久しぶりです。久しぶり。アップルウォッチ売ると、何それ、新しいの出たの。みんなの笑顔は素敵な友達やね言葉やでいいか、借りを作ら、ね、いや、それ、いや全然そんな嬉しいですよ、ファンの方のは全然全然、そのなんだろう、身近な、この身近な子たちにいる間での誕生日プレゼントっていうの、高校生の頃は本当にそれで悩んだ。だって待って、もらった分あげなきゃいけないじゃん友達に、でいっぱいもらった分いっぱい出費がかかるわけですよ。で、じゃあ11月の誕生日の子が結構いて、連続で10、11月だって、11月にいっぱいいたんですよ多分誕生日が。でもう本当にただでさえお給料少ないのにと思って、お給料少ないのにっていうか
お小遣い、お小遣い、お給料か、バイトしてたからその時は少なくて、でもほら現場も行きたいしグッズも欲しいし、誕生日プレゼント買えない、でももらっちゃったしと思って、しかもいいものを自分さらにいいものあげなきゃいけないっていう思考だから、もう嫌で嫌でそれが。ヒータ本当にキャラ面白いな私。倍返しだ、そう倍のものを返さなきゃ犯罪、いや本当に。だからヒューナは、まあ、プレゼントに限らずやられたら倍でやり返します、倍返しか、そう。むしろ優しいね、どうなんだろう。ヒューナのあのあれがおかしいのかも、思考が。いつからこんな思考になったのかわからないの。でも確かにあのちっちゃい頃は誕生日プレゼントもらうがために自分の誕生日会を開いてたぐらい。やばくない、自分のお家で。ずっとさない物欲がないんだよね。あ、そうなんだ。なんでなの、他に満足、他で満足しちゃってるから。え、なんでなの、 Z 世代はなんで物欲ないんだろう。え、この年になって物欲がなくなったっていうか、なんか確かに服とか買ってもらってた、服とか買ってもらってたんだけど、今はもうなんか服はいるものだから、いや、いや、必要なものになってきてるから、お仕事でね、だからプレゼントとして買ってもらう枠に入らないの。律儀なひめなちゃん、ゆき友達受けなきゃ、友達がタンプで帰れるしか、いや、ひめなもだよ、もらった、そう、そんなもんだよ、ゆきさん。でも本当にさあ願いで返事来なくて絶好ね、返事来なくて絶好したこと、でもね、私昔友達となんか授業中じゃない、学校で他クラスの仲いい子と手紙交換をしてたのね。それでなんか返事来なくって喧嘩しちゃった覚えあるかも。天狗さんこんばんは、岡山ひる、待ってるね、ひる夜行くって、一般も始まってるからぜひ。やばい、違うとこに行っちゃう。ヘルシーな、美味しかったよ。倍返しは以後ご細胞等は不要という意思表示。あ、そうなんだ。いや、まあ倍返し、いや、そう、されたこと、された限度にもよる。何かをされた限度にもよるけど、おい、いつ、いや全然全然、もっと送ってるから、送ってるからね、ひなのもがめ増やさなきゃって、メール増やさなきゃって思うんだけど。元気もりもりもりし、ありがとう。ゼロタイガーさん、ヒーター初見さん、ありがとうございます。チューフォーテイトさん、研究さんの無理せひなです、よろしくお願いします。知識がいいと思うのプレゼント、リップハン、リップハンドクリーム、コンビニのお菓子、あ、確かに確かに確かに、でもコンビニのお菓子ぐらいなら全然ある、なんか嬉しいってなっちゃう。なんか一回学校入っ、今日朝学校行った時に教室じゃない、机にねお菓子が置かれてあったの。それは嬉しかった、素直に。スタバに行ったので、人生、そうなの、何飲んだの逆に。ゆきのとこにニワトリみたいな笑い方する、ゆきはデュフって言われて、あるまだ可愛い、可愛いじゃんデュフって次のねえ、てかさ、 iPhone さ、ピンク出てなかった、待てばよかった、私も次のやつ。もちゃさんがプロバッチ、そうなんだ、リッセンさんが、トナンさんが、ヒーターン編集マイクかりなきゃ、なんとは言わんけど、公開そう、なんかね、いや、オイラインされることがあんまりない。そういう、あんま友達ないのかな。欲しいものは自分で揃えるタイプ、自分には分かる。いや、欲しいものは自分で揃えるタイプ、お母さんにお願いしてる。ささみささん、ひーたん、ひーたん押したら倍のレスくれる確かにそういうことだよね、そういうことだよ、でもそういうことだよ。いけん、倍返し、ひーたんもゆきと、なろうなろうなろう、半沢直樹なろう、ゆきちゃんと一緒にそう、自分の誕生日会開いてた。でもいつそんな思考になったんだろう。自分で多分稼ぎ出してからだよね。中学生の子とかそんなこと思ってなかったし、中学生の頃の誕生日プレゼントってまだ親に買ってもらうじゃん、友達の誕生日プレゼントも。じゃあ実際車とかも買わない人多いのよ。いや、そうなんだ、まあ便利だもんね世の中。
返しの思考は母親の思考に似てるらしいです。あ、多分私はお母さんの思考と全く一緒だと思う。まあ、でも何かしてもらったらプラスアルファで答えてあげたい、いい子なんだな。なんか急に褒めてもらえた。そういうこと。そうなんだよね。春木がさ、ヒーター、ぶっちゃけめっちゃあるから Z 世代じゃないかも。Z 世代だよ。あ、たくみやっほー、夜勤かな今日。ちなみに明日から男女が誕生日し、え、そうなの。なんか今はお菓子、そういや、みゆっぱに高校あげるんですか。そう、あげる。でもそう、大量にありすぎて持って帰れなくて、実家にあるやつね。お母さんに持ってきてもらう。あ、そう、お母さんに持ってきてもらう。たくみフェリーで大阪、大分、何するの今日。ないんだ、バイト。まあたまにはね、いつもバイトしてるから、たまには羽伸ばしておいで、気をつけてね。いいな、夜の旅、船でしたことないかも、船で旅行なんて。マッチさん、お歳暮ね。親方さん、ヒーター、ちょっと忘れたんだが、夢男の話はリエチにした。リエチとサッチとカスミンがいる間にしたんだけど、一回ね、カスミンじゃないわ、サッチがやめてって言って、そう、その後リエチにした。ヒーター、 iPhone 何使ってるの。ヒーター、 iPhone はあれ、今何が出てるっけ、 iPhone って。今って iPhone 何出てる。14かな、14かな、今は姫な14の紫使ってる。セイコーマートって何。セイコーマート、ヒーター、前が髪の毛きれい、髪の毛きれいじゃないよ、もう。東京を車で移動すると電車の3倍では時間かかって。え、そうなの、そんなかかるの。え、てか車で一回リエチと話す、なんか夜車で出て旅したいみたいな。 iPhone15 の情報出てるかと思った。15まだ出てないんだっけ。15なんかさ、私ツイッター見たらさ、15のピンクのやつが回ってきてさ、何これと思って。サバンのバニラクレームフラペチーノ、いいじゃんいいじゃん、美味しいでしょ。藤原の岡山、あー、そうなんだ。あと観光、大分は私行ったことあるよ、別府温泉でしょ。ワニ時刻行ってきた。ワニ時刻、ワニ時刻と何、なんか赤いところ、血の池時刻、なんていうのあれ。でもワニ時刻は本当に怖かった。え、ガチのワニいいんじゃんと思って。早くさよならさいね、本当にそんなたくさん僕らも欲しいです。ちなみに誕生日は誕生日の、それ、あー、そうなんだ、へえ、すご、詳しい。船の旅は楽しい、したことないからわかんないんだけど楽しそう。サンキュー出す、なんだろう、14かな、14だね。では14だ。北海道激安、そうなの、激安なの、セイコーマートって。うん、何、激安って何円ぐらいなの。そう、私は iPhone14 です、今14の紫。8月の瀬戸内は高松神戸ならフェリーで移動かな。ほんとじゃん、いいね、確かに。東京の首都高速は駐車場と言われてるほど渋滞が激しいんです。え、そうなの。え、東京の方って車運転してる、してるか、そりゃしてるよね。アップルね、毎年秋にね、アップされて、なんかさ、毎年さ変えてる方すごいよね。私のね、高校生の頃行ってたバイト先の方は毎年変えてた、出るたんびに変えてた、予約して取りに行ってて、その発売日に。大分、確かに笹原さんの出身県ですね。別府は去年行ったから、小中いちこ、
焼酎 EH 子とビールの工場見学に行く。酒かす酒かす何それ、お酒の工場なんだ明日。あ、そうだね、そういうことね。すごいガチ勢、ガチ勢だ。11だけど羨ましい。え、でも逆に昔の私のお父さんもなんだけど、まだホームボタンをねがあるのね。だから物持ちがイコール物持ちがすごくいいってことですよ。大事に使ってるってことです、大イコールって思い、そう私は思う。私は物持ち、いや大事に使うけど、私もなぜかね、なんか容量がいっぱいになるんだよね、写真撮りすぎちゃって。あれ15に変える、そうなの。トヨタこのぐらいのピンクの iPhone ないなら欲しいって海外通知が広がったの。あ、そうなんだ。確かに薄いもんね、今までので。この前、この今使ってるやつの前が黒で、なんで今回紫にしたんだろう。なんか可愛く見えたんだよね、今の14の紫が。本当は白にする予定だったんだけど、一般人だったら iPhone SE でいいけど、アイドルだったらカメラサイ、でもあんまり撮らないから、ノーマルでは。いや全然撮らない。バズった、バズった、あ、そういうことね、バズった、海外でバズったから。ひーたんくんはメール撮った、嬉しい、ラポンさんありがとう。頑張るね、頑張る。 iPhone は SE で十分確かにね。ひーたんも8月もう一つ出てほしいな、リーチと一緒のツアー見たいですよ。だって嬉しいお言葉、ロリモイさん、ひーたん嬉しいお言葉を。え、まだ発表されてないっけ。僕も誰で金使って買い方、でもホームボタンって何かと便利じゃん。私ホームボタンなくなった瞬間どう使えばいいのか分かんなかったんだもん。バッテリーがダメになるね。渡辺さん、なんでやねん、なんでやねん。息は17ってことは何年後だ今。15、2年後、2年後、確かに。でも2年使えばいいもんね。いいじゃん、ゆきちゃん。私も買ってもらう。いや、そろそろさ、私自分で払わなきゃダメだよ。私はアンドロイドから iPhone にする気ありませんな。アンドロイドってどうなの、逆に使ったことがなくて。紫といえばリーチ、紫といえばリーチ、リーチってペンライトカラー紫だっけ。赤じゃん、赤と赤じゃなかった。あれ、なんで紫といえばリーチなの。なんでさ、こんばんは、セブンティーンがなんか好きだっけ。いいね、セブンティーンが好きだから17まで待つのって。確かに17、確かにアイドルの iPhone。あ、そうなんだ。私はあのね、もうもともと壊れてはないんだけど、なんか調子悪かったの、前の携帯が。でもうそう簡単になんか買いに行こうって言って買いに行けなくなるから、なんか充電器さしてもつかないことがあったのね。てかさ、私オーディションの時にさ、合格したらスマホ買ってもらうとかずっと言ってたし、ぐらいバッテリーの持ちがなかったから。アイドルカメラの画質がいいんですが、あ、確かにね、物を撮るにはいいかも。自分がもし姫だと同期なら単純に姫かすリエチリエチミユポン牛窓ブイブキグランピング誘いますすごい、ウータンも入ってる。アイドルってズリいっぱい撮るからよく撮る。そう、容量足りないの、まだです。ホームボタンありがたさ、え、間違いない。あ、そうね、スイパラのスイーツパラダイスさんとのコラボも始まるらしいですね。リーチーズツアー参戦、リーチーズ、あ、リーチーズっていうあれなの、ファンのあの名称は。私も作ろうかなツアー参戦待機中。確かに、あれまだ発表されてないのかな。食いすぎて腹いっぱい。いや、北海道行ったらそうなるよね。何食べたんだろう、北海道で。全然覚えてない。あるある。メールはヒータンとリチャの3期生。そう、ごめん。ごめんね。絶対リチャとか豆そうだもん。ありがとう。撮ってくれて。13つけて iPad 使うとめっちゃ焦る。今13買って1年半ぐらいだからほぼ4年。あ、そうなんだ。え、でも4年も壊さ
女にモテるのはすごいことだよ。せやの、安いの？アンドロイドって。え、じゃあ絶対アンドロイドの方が良くない？3台も持って何するの、たくみ。マスクさん、ヒーターン。え、9を言ってるの、次、10台で6を作って。そうなんだ。すごいね。でも、物持ち、いい方っていいよね。なんかさ、前髪がだんだん浮いてくるの。あるあるじゃない？女性の皆さん。ゆうちゃん、赤、紫、ピンクが好きだそうでして、なんならペンライト3本も使う。ディエッチって紫好きなんだ。確かに紫のポロシャツ持ってたわ。なんか紫のポロシャツさ、着てるときさ、リエッチさ、紫芋って書いてない？テロップ。そういうこと？と思って。紫もあるの知らんかった。かわいいね。確かに。あ、スマホか。スマホの話かな。もうやっぴのやつ。姫野のスマホは紫です。今紫を選ぶような女の子じゃなかったんだけどな、私。いや、なんとなくリエッチ。でもいいんじゃない？言いやすい。消しゴムマジックのピクセルも気になるんだよね。消しゴムマジック。ふわちゃんさんさん、本当に好き。元気出る。ふわちゃんさんのストーリーが好き。ストーリーじゃない、あれが好き。TikTok。 本当に面白いから見てほしい。なんかね、なんだっけ、なんか面白いやつあったんだよね。なんだっけな、めっちゃ面白い。てか今ね、すごいね、妹とお兄ちゃんが妹とお母さんにドッキリばっか仕掛ける TikTok さんを TikTok を見てるんだけど、本当に面白い。かわちい色が出る。早めに買うかも。オレンジの iPhone とか。でも出そうじゃない？オレンジも。いつかゆきちゃん、アップルに電話しよう。アンドロイドの内蔵機種めちゃくちゃ使いにくい。ダメです。ダメなの？でも私思うの、電話が取れて LINE ができたら何でもいいやと思って。でも一個、今のスマホじゃない、写真撮るの好きだから、まあちゃんとしたカメラ買えよって思うかもしれないけど、ちゃんとしたカメラはほら高いじゃん。高いから全然この iPhone のカメラで十分なの。私は iPhone のポートレートで撮りたいから、カメラ用に iPhone は持ってきたい。そう、前のスマホ画面にフリーズ。天に召された。前髪かわいい、ありがとう。あ、カエルサンドさん、こんばんは。ここの呼び名は元気もりみ。違いますよ。ふくちゃん、こんばんは。すごい、ヒーターンって10も8さん。本当になんて読むんだろう。いつも合ってんのかな。10も8さん。10も8さん。10も8さん。天気予報より明日、明後日30度くらい上がるって言ったから気をつけて。暑いね。苦手かも。前の iPhone8 は3年ぐらいで充電がダメになった。でも3年使ったら十分だよ。私は iPad ミニ3台持ってるよ。 iPad ミニなんてあるんだ。私もね、 iPad 持ってんだけど、やばい、ずっと充電してない。イクナーさん、ヒーターの配信を毎日 Twitter で書くのはなんだろう、嫌ですか？嫌ですか？かな。嫌じゃないよ、みくなおさん。嬉しいよ、逆に。ツイートしてくれてる方が。あれは、なんだろう、京セラのスマホで画面が強化ガラス。何それ？紫は高貴な色やで。確かに。確かに。アルバーナ。HKT インサさん、こんばんは。iPhone 壊れないし、セキュリティもしっかり。確かにね。消しゴムマジックで消してやるのさ。今日はショールームの配信ながらテレビ撮れて、野球見ながら。すごいね。どこ見ればいいじゃんか、わかんないじゃん。ミラーレス一眼カメラ持ってる。カメラ女子も増えて。そうなの。でもどうしよう、
や欲しいんだけど迷ってる。iPhone で十分撮れるから綺麗に。私なんかカメラを持って出かけるとまた荷物が増えるっていうね。で意外ね、10万ぐらいするよね多分。クルクルさんは違う、あなんかね見たかも。次はもっと今つまずいて後ろに投げてるからケースもえそうなんてかあるあるだけど、なんか新しいものって大切に使わなくない？最初の1週間ぐらいは。なんかスマホとかもうなんかめっちゃすぐ拭くの、画面とかさーって。私新しいノートとか1ページ目はちゃんと綺麗に書くの。1ページ目ちゃんと綺麗に書くけど、もう2ページ目からは1、2、3ページはちゃんと綺麗に書くの。4ページ目から汚くなるの。ナミョンに挨拶、ノアミョンかな、ノアに挨拶来てて、フワちゃんのプロレスできるからね天才。そうすごいよね、ヒョのプロレスしよっかなそのドッキリ、そうだよ、ティラトーズさん妹に何々してみたみたいなやつね。ティラトーズさん一緒だね、なんか見てるやつが最近出てくるようになって。私が一番面白かったのは、面白かったドッキリはあれだよ、お父さん使ってないアイロンをお父さんになんか何してんねんみたいな感じでぶつけるやつじゃないか、なんか当てるやつ多分だけど、ともやと読むかもしれん、間違ったの。ともや、ともや、あそういうこと、天もエイトさんってそういうこと、ともやって。ジャキさん引いた、すごい、なんかあれみたい、なんだっけ、コナンみたい。大体何ですか、やばってやほう持ってかないでさんぜ。あーそういうことか。たかちゃんさんこんばんは、いつならばやらかないでさん、ため息、消しゴムマジックでかわいい消しゴムマジック一概にはレンズいくつ買っても連続でも100万、そうだよね。でもガチったらそうなるよね。私のお友達がなんだっけ、超長い一眼レフで高校サッカーのカメラマンをしてるのね。そうめっちゃ綺麗に撮っててすごいなと思う。一回ね全国放送で映ってた。みくなさんありがとう。こちらこそありがとう。みくなさん、まえたぬ最近ニュースでやたら Z 世代が、何 Z 世代が怖いって、ニュースを最近見てなさすぎて。ミラーレス一眼カメラなんやかんや20万ね、高いよ本当に。てかなんかごめん、これは1万超えたら、でもみんな500円の傘って高いって思う？ごめんね、投票機能使えないから聞くんだけど、500円の傘って高いのかな、一般的には。安いのかな、私は高い、危ない、高いと思うのね。コンビニの500円の傘、500円で買えないか、今は700円ぐらいか。小狐77、あ小狐さん引いた。でもミラーレスは違うかと思います。あそういうことね。デスノート書いてたりしますか？書いてたりしない書いてたりしない。そう、カメ子さんたちのバズーカみたい、すごい、そうバズーカみたい、そうバズーカみたいなレンズで高校サッカーのあれ撮ってた友達が。 2世代前のあやはやバイト先のコンビニの中、この年めっちゃ焦った、これ黒歴史ねえ嫌だよね本当に。 iPhone 落とした時の本当に嫌、なんでそんな同じ、いやこっちの事例はなんでそんな同じなんて見るツボが一緒なんだろうね。新井さんと同じく二刀流、新井さんが誰だ、リアチュウ新井さんって、私の知ってる新井なんか感じ違うよね、リアチュウの新井とはまだ別の新井さんかな。姫奈は完全の大型、超絶大型だよ。誰が見ても大型だと思う、姫奈。真実はいつまでも間違いない。キサゲめっちゃ長いし、めっちゃ見た、あの人といえば仮面ライダーしか、何仮面ライダーって、なんかめっちゃ好きで、その方の TikTok が。YouTuber なの ?YouTube は見てなくて、TikTok が回ってきて、本当に好きなの。本当に面白い。そう、エゴさん嬉しい。
ファジアーノ岡山サポーターの実装はレフで。いや、そうなんだ、すごいね。え、ってか思うの、なんかまあ、亀子さんも思うんだけど、あの動いてる踊ってる瞬間、それこそじゃあサッカー選手を撮ってるカメラマンさんとか、まあ、亀子さんも動いてる瞬間を撮るのってすごいなと思って。すごくない？あの一瞬だよ、一瞬振り返ったあの一瞬 0. 何秒とかじゃん多分。あれを覚えなきゃいけないよね、ダンス次はここ来るとかさ、自分の指名が、まあ、覚えてるんだろうけど、本当にすごいと思う。500円の傘高い、500円高い、500円の安い、試合中の選手何はダメやぞって書いた、高い、今は700円、え、だよね、裏垢、裏垢使い捨てにするなら高いですね、使い捨て、使い捨て、ね、確かに。え、500円って高いからね、みんなほら、みんなほら、絶対さ、お金の価値観ってさ人それぞれだよね、難しい。ここがお金の価値が合うって相当、500円は高いです、私からすると大金です。だったら1万円ってどうなるんだ、1万円イコール100万円って感じ、姫野からすると。アップアップガールズ、何それ、バズーカみたいな、チャイルドの車、やば、中古の車買えるんじゃない。好き、ごめん、わかん、荒井由紀さん、荒井由紀さん欲しいになってた、コンビニ、コンビニのトイレに落としたの。いや、まだトイレに落としたことはないな。あー、でもいるよね、なんか高いものを買って長いこと使う派の人と、安いものを買ってすぐ壊れてすぐ買うのか。私は多分安いものを買ってすぐ壊してまた買うっていう。でも確かによく考えたらそっちの方がコスパは悪いんですよってめっちゃ思う私は。だけど一瞬にして大金をドバって出して後のなんか絶望感、長い目で見た時は多分安、あの大きい方、大金を一気に払った方があれなんだけど、確かにね。学生から YouTube 超子さんの、え、そうなんだ、そう、数めっちゃ、今妹とかも登場しててさ、めっちゃ面白いんだよね。あたる、あ、わたる、こんばんは。バイト終わりかな。プロの写真家も最近の iPhone カメラ何十万もするって違う、すごいね、カメラって。最近の誰が作ったのカメラって。カメラね、かまこさんの相手でカメラ高そうだった。確かにすごいね、なんかみんな YouTube 元気ジャパンと、これ何それ、元気ジャパン、これこれ面白いよ、これこれ YouTube ジャパン、桐崎は確か画面内の動画を YouTube に出して学校にバレて手が、え、そうなの、そんなことあるの、すごいね。関根丸さん、何で傘忘れやすいから安いのにする、確かにね、確かに確かに、いや、わかんない、いや本当にこれ傘がないとやばいぞレベルの雨だったら、まあ高くても買うけど、多少の雨じゃ買わない気がする、700円まで出して。なのに1個に貯金ができないんですよね、なんでだろう。寒くなんか傘買わないとアウトするもん、確かにね、一回さ、今な500円、え、でも500円って安い方だよね多分。500円の傘をコンビニで買って、なんかあの何、姫野が、姫野の大阪に住んだ時の友達ね、大学の友達が帰るのに、お泊まりしてて帰るのに、なんか傘、雨が降ってて、500円の傘を、姫野がもう一回使った500円の傘を、あ、これもうあげるって言って、使えないよって言って、あの持って帰ら、持って帰らせるかあげたのね。そしたら刺した瞬間壊れたって言われて連絡が来て、え、ごめんって思って、バイトよりマジ疲れた、マジ疲れた、お疲れ様、当たる勉強してきたのか。バスの中で仮面ライダー変身シーンがどうでした、あ、炎上、あ、そういうことね、それは確かにね、俺もそのままシャッタースペースって視察の選手としかしちゃう、すごいよね、あの動いてる瞬間を撮るっていうね。
が子供の頃はフィルムカメラ24枚しか撮らず、しかも現像するまで。え、そうなの？てかなんかね、昔私のお家にもあるんだけどさ、あの長いなんかビデオテープみたいな写真のやつ。桐崎の無駄、あ、そうなんだ。今もうしっかり顔出してるよね。何歳ぐらいの方なんだろう。同い年ぐらいかな、お姫だと。白崎さん刺してるでしょ、ごめんと思ってさ。結局濡れて帰るってね。ヨサクさんこんばんは。だってさ、ボロボロの傘を刺し、まあ、多分刺せないんだよね。どう壊れたのかは見てないからあれなんだけど、傘って帰ってからめっちゃ大事ね。確かに確かに、普通に考えそうだよね。てかそもそも天気予報ちゃんと見るっていう話なんですよね。でも私勉強してない、勉強、あ、そうだ、勉強教えてた。でも勉強教えるって頭使わない、逆に。いつかいい、いや傘をプレゼント傘ね。大工さん、あ、ひーたん、大工さんお疲れ様。一週間新しい環境になって、私は映るんです、シャルンです。これどっちなの、映るんです、シャルンです、どっち。カメラの1000円が20枚くらい、現状700円、高いね。大工さんこんばんは。まことちゃんさんこんばんは。イギリス人は傘、そうなんだ。なんで雨が降らないのかな、もともと。それはネガ。これ、あ、か、そういうことね。名前これこれは暴露系 YouTuber だけど、本当にリスナーもやばいから本当に無理。あ、そうなんだ。何を暴露するの？ネガフィルムの、わかんない、なんていうあれかわかんないんだけど、なんか長いの、長くてこうやって見なきゃ、よく見なきゃ見えないの。あ、レインコートが多いんだ。レインコートは中学生以降着てないな。なレインコート着て自転車乗ってたからね。黄色、うん、黄色、何色だったっけな。なんか映るんです、映るんですか、映るであって、映るんですって、シャルンですなわけない。俺も傘すんでウィンドブレーカー着る。へえ、そうなんだ。イギリスは雨が多いのに傘ささないんだ。まあでも確かに、どう、あ、なんで傘ささないんだってか確かにじゃない、なんで傘ささないんだよ、雨多いのに。今日地理学論っていう授業で瀬戸内地の話、金曜6限ちょっと頑張る気になれた。すごい、何瀬戸内地域の話なんだ、地理で。すごい、なんかいいね、金曜6限っていうのが。待って、金曜6限まで頑張るのすごいよ、稲さん。私だったら寝てる、金曜6限。明日休みだけど頑張らない。すごいいいね、瀬戸内勉強していっぱい教えて、逆にインガリアさん、普通のフィルムでも600円で現像代もないけど今は無料で。ない、あ、確かに、時代は進化するよね。黄色いレインコート着てたのね、黄色っていうのはあれ黄色か、うん、黄色も黄色。写真の現像っていうのはただの、何、ただ君を愛してって、なんかすごいいい映画そうだね。最近ね、恋愛映画というものを見てなさすぎて、ホラー映画、私また狂っちゃったわ。なんかホラー映画しか見てなくて最近。ヒーターレインコート似合いそう似合わない、どうなんだろう、似合うのかな。紳士は傘ささないし、え、あ、そういうこと、紳士は傘を、なんかなんだろう、分子、あ、そういうことね。本当のこと言うから気をつける。でも一生ご縁がない気がするけど、一生ご縁がない気がする。その誰、何さん、これこれさん、浦部さん、ひーたん、まあ自転車の傘差し運転、まあ確かに間違いない、確かに普通に考えてそうだ。木曜の6限ね、いいな。木曜の6限とか言ってみた、ん、金曜日の6限、今日金曜日だよね。居酒屋出てすすきの満喫中かな。うわーいいなー。小樽行った、ひまなは過去北海道の小樽運河。
でもその時はなんでこんなんかそのなんで何が何なんで有名なのか分かんなくて、そうやっぱ大人になって行ってみるべきですよね。小学生の姫菜じゃあのポンコツな姫菜にはそうただ美味しいものを食べに行っただけしか覚えてなくて、そうなんだよね。今から海幸え今帰ったの、おかえり、何してたんだろう。え今日ゲーム録画かけてきたら必ず起きてたはずはず、えゆうな絶対寝てた、てか昼ご飯終わりの授業が一番眠たかった。トシピンさんこんばんは、なんこさん文集文集わたるすまん、なんで謝るの、頑張ったね、お疲れ様、おやすみわたる、また来てね。ケントおじさんスプラッター、なんかいい言葉発さないけど何これ、しま見ない、あ見ないよそんな、いやいや見る、いや見ないか、いや見ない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 、グレイとホラーはまた違うんだよね。引きずられる系が好き。息が必ず守るだって、必死に守るだって可愛い。私がゆきちゃん守る。変な人生ナンバーワンの映画聞かれたらなんて答えますか。私でも姫なんかマジで面白いって思った映画は何この展開、え何この展開って思ったじゃなくて、なんだっけ、秘密のアッコちゃんと見た映画か、見た映画は秘密のアッコちゃんとイニシエーションラブと白雪姫殺人事件みたいなやつです。ロニバヤさんライアー、ライアー、あ、見たことないです。映画あんまり見なくて、そう。なんか今もしてるよね、多分。北海道行ったことない。北海道ね、その当時の、そう、海鮮丼を食べた記憶がない、なんか私。せっかく、今だったら絶対食べるのに、数学はな、あ、間違いない。数学は何時間目でも眠かった。本当に間違いない。なんか謎に数学の先生が入ってきたら眠くなる現象があったんだよね私。ただいまおかえり、北海道は牧場に行くの、牧場に行くの、なんでやねん。リンゴさん、ヒーター、ラマル姫さん、ビンゴの神さん、なんでやねん。ほのぐらい、あ違う、なんだっけこれ、水の底からって映画、あ見たよ私、水あれね、でもねかわいそうで見れない、あれはね子供の有名なお風呂のあのシーンがねちょっと、そう、こんばんは、テクマク、そうテクマクマヤくん、白雪姫、そう湊かなえさん、私湊かなえさんの映画小説がめっちゃ好きで、夜行観覧車とか、まあドラマ見た後に小説を読んだんだけど、割と確かにホラー映画は見入ってるというか、違うの、なんかホラー映画はなんで見てるのか私でも分かんなくて、ドキドキ感を味わいたい、ホラー映画に特権の姫奈が怖い映画見たら3期誰が一緒に見てください、ちなみにサッチャーかな、うんサッチャー見てくれないって、姫奈が一緒、カスミンとかじゃない、カスミンとかなら一緒に見てくれそう。ラミパス分かるよ、ラミパス分かんない、いや、リトルミスサンシャインとコララインなんだろう、リトルミスサンシャインが分かんない。栃木より北行ったことないよ、栃木より北行ったことないよ、私逆に栃木行ったことないかも。数学のなんかね、私の中3の時の数学の先生ってすごく優しい方だし、なんかすごいってか優しい方だったの、本当に眠くなるような授業喋り方だった。三代目リュウさん、ヒーターユミリンさん、あユミリンさん、私今のもあれだ、ユミリンさんの配信見てた、たい焼き投げてきたユミリンさんに、北海道3月留萌本線乗って、何留萌って初めて聞いたんだけど、イニシエーション、えそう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 、前田敦子さんが出てる作品です。夜行観覧車の宮坂、確かに、いやみんなすごかった、
そう、ねえ、ジブリ祭りだ、いいよね夏ジブリ祭り。たくみ、中学生の時と時水夏かなえさんとか誰だろう、わか、な、誰だこれだ、ミステリー、そうミステリー、あそう私ミステリーがもう好きなのかな、ホラーよりミステリーの方が好きなのかな。あのね、うん面白いミステリー、ホラーは洋画な、洋画、洋画、いや日本映画、日本のホラーの方が多いかも、ひめなは。プー悪魔のクマさんって、プー悪魔のクマさんって映画ねえ、それさ知ってる、クマ、え、プーさんのやつ、プーさんのがすごい凶暴化したやつでしょ。ライパさスーパーミラーを、あそういうこと、テクマクマヤコもわかんない、ランパスランパスルル、あそのあ合言葉は知ってる、サダコバイサスカヤコ見たよ、もちろんそれでファンになりました、カヤコの、カヤコさんのエコエコアザラクは、エコエコアザラク何それ、エコエコアザラクって、中学生の会数学は内職してた、そうなの、どういうこと、中学生の数学内職してた、そうなのって言ったけど内職してた、あそういうことね、数学中はってこと、リトルミスサンシャイン、スチームがめっちゃ面白い、映画引く表、白表なの、苦表なのか、あそうなの、リトルミス、リトルミスサンシャインね、猫にゃんさんこんばんは、イニシエーションラブはネタバレ絶対確かに、いやでもね、ネタバレしてって言われても説明しようがない、なんか難しい、でも面白い、そういうことか、ね、本当に私に2回見返したもん、知ってから、結果を知ってからもう1回見返した、もう1回見たくなるみたいなテロップ出るじゃん、え本当にとか思いながら本当に見ちゃった、自己物件は実話が本当なんか少し、あそうなん、あ実話なんだあれ、確かにね、夜行観覧車出てる方ね、すごいよね、レインコートで思い出したリトルナイトメアってゲーム、姫奈ちゃんゲーム実況見ないリンク、ゲーム実況は見たことないんだけど、な面白いの、 N のためにいいね、いいね、リングとかはあの初代から見てます、見ましたね、初期から見てます、そうルモーネは本日から違いのまで確かに、さらに3年後には完全に廃止、あそうなんだ、完全に完全に廃止、そうそう実写のクマのプーさんね、君見た、プーさんが、そうそうそう犬の木村樹海村、あ村系シリーズ、なんかさ怪奇怪奇島、なんか今島系、島シリーズ出てるよね、今じゃないか、キリンの翼何回わかんないかも、キリンの翼、北海道の思い出しが探偵バーにいる、あなんか聞いたことある、探偵バーにいるって、樹海村ね懐かしい、三角、あね知ってるよ、三角窓の外、平手友梨奈さんのやつかな、元気もりもりせしんさんありがとうございます、リトルミスサンシャインに乗ってグーグルのやつが、つまらん、つまらんに、つまらんが出てくるの、何つまらん、あそういうことね、そういうことか、副評かやこの声のあーのものまで、えできるよやってたんだもん、階段で、しかも学校の、そりゃ引くよねっていう、富士の樹海ないで一人で行く、何富士の樹海って、くまくま感テクニックが生まれた、ああそうなんだ、みんなあれだね詳しいね、ミステリーだから怖いぞ、何それ聞いたことないかも、みんな詳しいね、悪の経典、あ知ってるよ、そう知ってるけど、なんかそのそのそのまあ好きって言ったらひめながすごいやばい、やばいやつというかサイコパスに思われそう、なんかでも面白い話はね、
ミシェルランのマネスク、え、可愛くない？ミシェルシャラムのマネスク面白いんだ。岡山の舞台で、あ、そうなんだ。イグラドキットさんこんばんは。岡山してみよう、金田一。やばい、すごいすごい、あれちょっと瞬間止まっちゃった。チャッキーね、リーチも人形系見てた。また来ました、怖いって有名になった。あ、そうなんだ。天沢さんありがとうございます。それリーチにやって、え、いいよ、全然やる、全然やる。今もできるかな、できる気がする。お話し会の神対応に期待します。ありがとうございます、天沢さん、期待しててください。ゆきもこの家のまね、かよこのモノマネした授業中に、え、あれさ、ちゃんとしてんのになんか惹かれるよね。怖いという名のボッケー協定、何でしょう、岡山の映画。富士の次回はこの映画なんか入り込んだ、迷って、えー、そうなんだ。なんでそんなとこ行くの、富士の次回って。興味本位で行くってこと。リエッチや怖いのやっちゃダメです言われた、言われちゃった、リエッチファンに。ヒータン、リトルマーメイド好き、そう、めっちゃ好き、めっちゃ好き、見に行くよ。ホラー好きなん、大好きです。君の翼は変、東野圭吾芸能、阿部寛さん主演の映画ですが、テレビシリーズ新参。あ、そうなんだ。キリン、なんか聞いたことあるんだよね、大阪のお話会。え、多分ね、紙はそんな変えられない気がするんですよ。あ、いや、くくりだ、くくりは決まってる、決まってます。あ、おいしそう。え、そうなんだ。ホラー映画の話したい。富士の樹海、観光地、あ、観光地なのね、そういうことか。富士の樹海、訳ありの人が行かれます。何なんだろう、訳ありの人。樹海村見たよ。ポリポロさんこんばんは。いただいておやすみ、すごい。あ、そうなの、さとちゃん、あ、さとちゃんお疲れ様、今日もありがとう来てくれて。そう、浴衣ね、浴衣だから前髪切ったよ、ちさとちゃん。そう、ちょっとあえてこのコメントは読まないけど、そう、そうだよ、ちさとちゃん。今は富士の時間も天山用の GPS がちゃんと使えるから平気だよ。あ、そういうことね。ね、私ね、そういうなんか謎に出れる自信とかが出ちゃうんだよね、謎にね。どっから湧いてくるのか分かんない。次回前主題が千賀さんの昨日、ま、どんな主題歌だったっけ。みんなさ、最後まで主題歌聞く方ですか、聞く感じですか。私はね、途中で出ちゃうんですよね。いや、でも押し札はちゃんと最後まで、そう、歌好きだから。そう、犬鳴村、犬鳴村も見た。そう、あれってさ、監督一緒なのかな、めっちゃ思う。ごめんね、こんな怖い話ばっかりして、なんか毎回怖い話してるよね、私。そう、白雪姫、あ、白雪姫、私が言った白雪姫はまた別のやつです。白雪姫は怖くないけど、あのディズニーのね、ディズニーの白雪姫はむしろ好きです。危ない、最後まで見ます、ありがとう。待って、今何時だろう、私結構してるよね多分。映画全く見ないです。全く見ないの。待って、16分、20分になったらやめよっかな。じゃあ、そう、前髪短いのも可愛い、ありがとう、ちさとちゃん。でもね、多分ね、ツアー岡山公演ぐらいにはもうきっとアーシャぐらいの前髪になってる気がする。私前髪伸びるの非常に早いから、岡山公園、いや徳島ももう伸びてるか、いやまだ伸びてないか徳島は。でも多分もうすぐもう伸びるはず。最近ヌーナと月、あ、あるね、確かに。先生が最初にちゃんと、えー、すごっ、シバナダンチさん、シャオさんこんばんは。徳島の日、わかんない。1時間以上久しぶり、1時間以上、あ、確かに大体言うのは23時から24時までだもんね、いつも。
そう、岡山公演はもう多分伸びてる気がする。なんか汗だくなってギューンって前髪が伸びる日、え、ギューンって本当にすぐ伸びるよ私の前髪。え、てかこうやってちゃんと剃れてもらったのに明日にはもう一本長くなってんの。そう、本当にこれ本当に森末の下髪、下髪ってどこ、下髪ってどこ一回も夜公演を撮ったから、来て待ってるからね。キッタさん徳島一般、待ってるよ、待ってるからね、グー待ってるよ。徳島でツアー初日ね、ドキドキ。白鷺さんほんと可愛い、だってありがとう白鷺さん。あ、鈴野さん引いた、もう終わっちゃうけど。そう、酔って札幌放浪ねえ、ちゃんと帰れる。徳島はメディアの取材とか、入るのかな。写真がたくさん出回りそうで心配大丈夫です皆さん、私は出回るような写真がないので本当に逆に申し訳ないぐらいですね、アンチの皆さんに。ヒータンの、なんだろう、森末の前髪下ろした姿、ああそういうことね、下髪かわいいって。最近くくってるもんね。ヒータンの触覚好き、触覚ね、そう伸ばしてるの触覚。パーす、私からだから勝ちだねあやさん元気、森さん、ほっしーさん、ヒータン絶対徳島ラーメン食べれるじゃん、うらやま。いや食べれるのかな、逆にさ岡山は家族のみんなで何食べよう。あやさんかわいい、ありがとう。成功モード探す、成功モード探してる。1号ツアーやばいらしいから今、姫野もするよ今から、踊りますこれから朝にかけて。なんか立たないんだけどこの台、なんで来るの遅す、全然、あもう20分来たかな、入るでしょ徳島に出る、なんだろう。今日も早く、こちらこそ萌えピンありがとう。斉藤由紀さん、斉藤由紀さん、斉藤由紀ありがとう。のえみさんの全国ツアー埼玉、あおめえ今日参戦戻りました、めっちゃよかった。ヒーターのえみ歌って、のえみね歌いたいけどもう終わっちゃうんだ。20分、ほらきびだんご、確かにね、時計台まで気をつけてね。特殊な感じが OK。 リーチ来ないの、リーチわかんない、来るのわかんない。なこさん頑張れ、ありがとう、頑張れありがとう。ヒラリンハットさん、大阪の話会探検する時間、探検する時間ありそう、わかんない、どうだろう。今日はコメントせず前髪姿ねパッションさんでもね、いるなって思ってた壇上に。なあ、ありがとう、今日も可愛らしい、ありがとう。名残惜しいけど20分、ありがとうね、みんな教えてくれて、しかも長時間ずっとコメントしてくれて。スケブ出しま、まめたの待ってるからね、ツアー楽しみ、ありがとうマイピー。ではそろそろ、そういえばリエチの声が聞こえない、どうする、目の前で寝てたら、まあ寝てないけどでは壇上を読みたいと思います。13位にゃんし、32位南光さん、11位ゆみさっちーさん、ありがとうございます。いつも10位が渋谷の団長さん、9位がパッションさん、8位がライダーさん、ありがとうございます。7位が光一さん、6位が横山子さん、5位がリカちゃん、ありがとう。いつも4位がユウさん、3位が奈良選手さん、無言って書いてある、ありがとう。2位がトヨタン、1位がバリーさん、ありがとうございます。みんないつも楽しかったです、今日も。ではパッツン収めましたか、ありがとう、こちらこそ。では頑張ってきます、お疲れ様でした。皆さん素敵な休日をお過ごしください。ではさようなら。